いいですか。こんにちは、赤木みのるです。今日はこういう形で話しているんですけれども、これはなぜこういう形で話をしているかと言いますと、この鼻パッドがなく、頬骨で支えるサングラス、ギャラクシーは、これね、逆立ちしてもね、頬骨で支えてるんですけど、逆立ちしても全然ずれないんですね。なんでなんだかよくわかんないんですけど、素晴らしいフィット感です。このギャラクシーサングラスっていうのはですね、こう鼻パッドがないんですね。そしてこの2つのこのパッドでサングラスを支えるんですから、苦しくなってきましたね。頬骨で支えているのになぜか逆立ちしても全くずれない面白いサングラスです。ギャラクシーサングラス最近気に入って使っております。首がだいぶしんどくなってきたのでこの辺で失礼します。